皆さんこんにちは。今日もオブライフ&ランドやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回ティア3までなんとか行きまして、まあ食料の方もかなり安定してる状態ですね。まあ草とか葉っぱもいっぱいあって、やっぱり主食はパンですね。パンがめちゃくちゃあるので、まあかなり安定してますので、どんどん次進んでいきましょうか。クエストの方もちょっと進んでいきましょう。貿易協定の方も進みなさいよということですので、今見つけてるのはこの大地だけかな。ということで、こちらの方の協定を結んでいきましょう。その他にも、まだ場所がありますので、こちらの方は徐々に開発していきたいと思います。で、現在今足りない物資は結構埋まってるのでありませんね。まあ、不満が出てきていますが、これの要求を満たすためには、まあちょっと進行だったりとか洋服だったりとか次のものが必要ですので、まあどんどん次のティアに行けるように頑張っていきましょうか。あ、ちょっとなんか一人あれだ、ホームレスになってますね。ということで家の方も徐々に建てていきましょうか。こちらの方にどうしよう、2軒ぐらい建てていきましょうかね。よし、これで人の方はいつでも入ると思いますので、まあ、こちらしばらく見ていきます。さあ、協定が結ばれましたよということですので、次見ていきましょう。通行権ということで、遠方に行くために相手の領土を通過することを許すということで、要求水100、そして報酬として異国の果物がもらえるよと。まあ、これもやっていきましょうかね。で、あとは次に自由貿易協定で関税や手数料を徴収しないことに合意するとか、あとは登記がちょっと大変ですので、まあ、自由貿易協定ぐらいまではひとまず結んでおきましょうかね。さあ、こちら自由貿易協定まで結んでいきましょう。ちょっと食べ物怪しいんですけど、まあいいですね。で、給流地の方も見つけたよということで、こちらの方も、あれ、まだ出てないな。1個ずつしかダメなのかもしれませんが、またここも探していきましょうかね。よしよしよし、どんどん外交の方は広げていくといった感じにしていきます。さあ、ようやく2軒経ちましたね。8人まで入れるということで、どんどんちょっと人の方を受け入れていきましょう。お、2人も来てたな。そしたらですね、ちょっと小麦粉の方が足りていませんので、小麦粉をちょっと作っていきましょうか。こちらはどれだ？これですね。臼の方で研いでいくしか、今のところまだないので、まあ仕方ない。これで人を入れつつ作っていきましょう。どこに作ろうかな。小麦粉の近くに作って、こちらの方は、入ってもらいましょうかね。よし、ここに立てておきましょう。まあちょっとこちらの汚水ダメの近くでいいのかよく分かりませんが、まあこちらに作っておきます。まあ、小麦の方はめちゃくちゃ多いですからね。在庫の方はいっぱいありますね。でもう、倉庫の方はこれ以上はアップグレードできませんので、まあ、在庫あるだけ頑張ってもらいましょう。そして次の作業所の方にも行かないといけませんので、こちら貿易協定の後の市場ですね、こちらも建てていきましょうか。市場は結構でかかったので建てる場所を選びますが、どうしようかな。こちらに建てて入れれるかな。まあ、もしくは畑を広げようと思ってましたが、まあここに入れておくか。ちょっと果物とかいろいろなものが取れなくなりますが、まあこちらに入れておきましょう。必要なものは枝、そして布ですね。まあ22ある。で、草も大丈夫だと思います。木材も大丈夫、石もある。あとは陶器の方もありますので、まあ問題なくこちらは建設ができると思っています。さあ、こちらですね、出来上がりましたね。市場の方できましたので、まあ1人今入れています。取引の方ちょっと見ていきましょうかね。外部でなんだこれは、新しくやらないといけなかっ
ったんですよね。ちょっとこちらの方が未だにちょっとだけ分かっていませんが、まあここですね、銅の鉱石とかが欲しいんですけど、インゴット買うのは20、これの鉱石とか原石があれば、まあこれを売るんです、買ってまあ溶かしたりすればいいんですけど、ちょっとインゴットを買わないといけないね。市場では設定値に達するまで外物から買うよということで、ちょっとお金もないんでね、10までにしときましょうか。代わりになんか、飲料水かなんかを売ろうかな。何がいっぱい余ってるんだろう。草かな。草なんて売れるのか分かりませんが、草はどうだろう。草を販売する。あ、下が購入か。下が購入ですね。間違えましたね。こっちを10にしておくと。いうことで、20かかりますが、まあ、OK。で、草の方の販売をすると。どうしたらいいんだろう。これ、100販売するということなのかな。さあ、とりあえず、こちら、1000はやりすぎだな。500ぐらい販売していってみましょうかね。これで、ちょっと様子を見て、違うようであれば、また、変えていきましょうか。ただ、これ、どうなんだろうな。0.1 なのでかなり低いな。これで80しかもらえないってなるとかなり少ないですね。まあちょっと余ってる素材がちょっと少ないので、まあこれ余ってるものがあればまたどんどんちょっと変えていくというような感じにしていきましょうか。さあとりあえずですね、銅が買うことできたみたいですね。なんとか買うことできましたので、まあ、草の方はどうなんだ、販売できたのかどうかよくわかりませんが、まあマイナス8ゴールドとなってしまいました。ちょっと困ったな。これマップなんかであれ欲しいものとかなんかないのかな。銅の交渉があるのでこちらでなんとかできればいいんですけど、ちょっと覗いてみましょうかね。まだ自分が住めないので自分で採掘とかは多分行うことできないと思うんですけど、そうだね、特に何が足りないとかはもうなんか全部ない感じですけど、これは自分の陣地じゃないからわからないんですかね。でまあとりあえず銅が購入できましたので、これからですね、牛が市場から盗む、やばい、これ市場の周りも食べ物とか勝手に盗まれるタイプなのかな。で、こちらですね。製鉄所はこれでいらない。コミュニティ関係で、これか。祠の方を作っていきましょうかね。これがあることによって信仰できると。宗教を、ちょっと神様を崇めたりできる場所があるといいので、これを作っていきましょう。他には何が足りないんだろう。まあ、これで家族とかと語り合いたい酒場、豪快なキッチン。もうちょっと、あれかな。焚き火とか増やすべきなのかな。それとも酒場をちょっと置いてみるか。酒場を置くためには必要な素材でミルク、そしてこの樽みたいなのが必要なんですよね。ということで、これではないよね。どこでその樽みたいなのがちょっと作れるのかわかりませんが、まあまたこちらもちょっと作っていきましょうか。さあ、ついに祠の方ができましたね。まあこれ、従業員はいらないですよね。これで多分宗教関係を欲してる人を満たすことができると思います。ちょっとなんか人を見てみようか。要求の方は、まあ特になんか祠がありますけど、大丈夫そうだな。ただ、ティア3のやつは全然満足できていませんので、こちらは徐々にやっていかないといけない。まあ、この人なんかあんまり満足度は低いですね。どっかにきちんとした人がいれば、ああ、この人いますね。はい、この人見ると、一応ティア3のこの信仰を深めたい以外はついているので、まあ問題ないのかな。これがつけばおそらくティア4かなんかに行けるのではないかと思います。ということで、もうしばらく待ってみましょうかね。で、食べ物は 3.8 とちょっと、夏に向けては、
あ、低いかな。やっぱり小麦の方が少しまだ回ってないのかな。いっぱい取れてるけど粉にできていない感じもしますので、まあ人ちょっとここからは増やしていきながら、小麦からパンを作れるように一生懸命頑張りましょう。結構丘の上にも道を広げてみましたね。ここでちょっと第二都市的な感じも作ってみようかなと思います。まずは家を少し建てるのと、まあ、ここに農業をしてもらうというような感じを作ってみようかなと思っています。まあ林業とか、林業もわざわざここに持ってこないといけないんですもんね。ちょっとまあそちらも考えていきましょうか。まあ、ここに農場を建てて、で農作物はまあ小麦全般で問題ないと思う。あ、やばい、ここに道がある、道があるぞ。ちょっと待ってよ、また難しいところにありますね。これは一回キャンセルだな。先に道をつないだ方が良さそうだ。少しずれますが、まあ、こちらにやりましょうか。で、右半分、あ、まだいっぱいあるな。こちらの方も、まあ、道だけ若干通しておくか。よし、こんな感じで、まあ、いつでも端っこから行けますよ、的な感じで道を通しておいて、ここに農場を、第二農場の方をちょっと作っておきましょう。で、ここに作物を並べていくという感じでどうかな。これでしばらく食料関係は大丈夫じゃないかなと思いますね。ここでもまた粉作ってパン焼きましょう。ちょっとパンの焼き手が足りないのかな、うん、もしくは、あ、倉庫がいっぱいなんですね。もうこれ以上は入らないということですので、まあ、第二のパン屋さんをちょっと作ってみるのもいいかもしれません。さあ、こちらの丘の上も結構出来上がってきましたね。まあ、小麦を作る場所もフェンスで囲みましたし、まあ、ここで作った小麦をそのままここで小麦粉にして、いや、ちょっとこれ入れておきましょうか。アップグレード入れておきます。小麦が今ない状態ですけど、まあ、小麦粉作って、そしてここのパン屋さんで、パンに変えていくというような感じで大丈夫ではないかなと思っています。で、今のところ板がちょっと少ない感じがしますね。木材はあっても板がちょっと、ああ、遠いのかな。今、木材買ってるところがここなんですけど、ここのちょっと近くに製材所を置かないと少し厳しいかもしれなくなりましたね。ということで、ちょっと製材所はここに置いて、ここで今2つやってるんですが、ここめっちゃ入ってるな、商品が。あ、納品済みですね、これか。で、ここのウィルキンさんをちょっと違う場所のこっちに移しましょうかね。ウィルキンさんがいない。どこだ？ウィルキンさんがあった。この人だ。100% になってるけど何してんだ？陶器工房の方に行ってしまったのか。建設現場プラスこちらの、製材所の方で働いてもらいましょう。まあ、これ2つ近くにない方がいいかもしれないので、まあ、とりあえずこれは破壊しておきます。よしよし。さあ、そして実験で作ったていた、なんだろう、これ池の上に餌だけあげる施設なんですけど、こちらの方魚が増えてはいないですね。むしろなんかいなくなった気がするな。上から魚、あ、こっちに登ってったのかな。魚を上から下に下流の方に流す計画でしたが、ちょっといなくなってしまっていますね。池の方はまあまあ魚がいるので、そろそろちょっと魚を取ってもいいかもしれない。よし、こんな感じでちょっと取っていきましょうか。パン屋さんはまだちょっと粉が足りないぐらい。肉はあるのかな？肉もゼロということで、ここなんか畑にめちゃくちゃウサギが出たので取りたかったんですけど、ここでは届かないのか、取ってもらえませんね。よし、ここは一旦解約して、畑のそばにも狩りをする小屋をちょっと建てていきましょうか。どうしよう、どこに建てようかな。これもまた、あ、ここが良さげかな。
道を作ってここでいいか、ここにちょっと立てておきましょう。でこちら畑を漁るウサギとかはここの狩り小屋で少し取って駆除していきましょう。さあ冬に突入しましたね。食べ物は 3.0 ということで、まあこれで足りるのかはちょっとわかりませんが、まだ大丈夫かな。人口を今回はめちゃくちゃ増やしてしまいましたので、ちゃんと行くかどうかが少し心配ですね。その他はどうかな。お金がちょっと入っていますが、取引がうまいこと成立しているのかがちょっとわかりません。記録を見ると、これが買って洗い布を売っていますね。なので、一応取引的にはできているんだけど、どういうことかがよくわかっていません。販売が1しかない。在庫が一応15以上あるんであれば販売しなさいという命令なんですけど、まあ、保管で29あるので、もうちょっと売ってもいいような気がするんですけどね。それがちょっとわかりません。こっちが関係するとか、そんな感じはないと思うんですけど、まあ、ここはちょっとまだいろいろやってみないとわからないところですので、まあ、これも今後いじっていこうかと思います。ではあとは冬をなんとか乗り越えれるかどうかですね。それと建物の方もなくなってきましたので、まあ少しまた建てておきましょうか。さあこちらの方どれぐらいいるかな。一応3軒分建てておきましょうか。よし、これでこの崖上もかなり人が今後は住んでいけるような場所になっていくんではないかと思います。で、あとはビールのこの酒場ですね。酒場の生産がよく分かっていないので、まあこちらもちょっと作っていかないといけないんですが、今はちょっと余裕がありません。ここだともうティア3に行く前にティア2で、全然ないな。仕事場が遠いのかなんか、だと思うんですが、まあ職場が遠いのかな。これもよろしくありませんね。で、キャンプファイヤーも作ってあげるか、ここに。さあ、みんなで行ける焚き火の方もここに作っといてあげましょう。上の人らが楽しめるような感じで、やっていけるようにしていきましょうか。よしよしよし。さあ、これで上の人らも結構いい生活ができていくのではないかと思います。あとは食べ物ですね。小麦が若干少ないな。小麦が若干少ないですけど、まだまだ食べ物の方は豊富にありますので、まあ今回の冬はなんとかなるのではないかと思います。さあ、春になりましたね。まあこれ食べ物の方は 2.2 ありましたので、まあなんとかなりました。パンがかなり効いていますので、パンがある限りはずっと大丈夫そうですね。現在こちらで粉を作って、ここでもパンを焼き始めていて、まあ2箇所でパンを焼いていますので、まあ問題なく食料の方はなんとかなっています。お、ちょっと初めてこれ見たな。ちゃんと祠使ってる人いますね。ただこの人はティア1の方しかまだなんともなっていないけど、大丈夫なのかな？さあ、こんな感じで、まあ、徐々に面積とか増やしていきましょう。ちょっと食料がやっぱり6近くあったのが、まあ今現在2ですので、ちょっと少ないかな。もう少し食料を増やしつつですね、進めるようにしていきましょう。ということで今日はこれぐらいで終わって、また次回ですね、この続きやっていきます。皆様、ありがとうございました。Thank you.